この動画では脳静脈の画像解剖について解説していきたいと思います。こちら MR ベノグラフィーの画像をお示ししましたけれども、脳の静脈は複雑に様々な静脈が絡み合っており、脳動脈の勉強は進んでいるけれども脳静脈はどうも苦手だという方も多いと思います。しかし脳静脈の解剖を理解することは静脈洞血栓症や血管奇形などを理解するのに必須の知識となるため、この動画の目標としては脳静脈を体系的に整理し、それぞれのつながりを理解すること、そして極力たくさんの画像を用いて画像上でどのように走行するのかを理解することを目標にお話していきたいと思います。こちらが今回の動画で扱う静脈とその英語名となります。非常に多数の静脈を扱いますけれども、主要な静脈と表材大脳静脈、深部静脈、海面静脈度に関連する静脈、その他の静脈に分けて説明していきたいと思います。脳静脈には脳実質からの不要な老廃物を含む静脈血を心臓に返すという役割があります。脳静脈には筋肉組織と弁がないという特徴があり、特に注目すべき点として硬膜内を走る静脈があり、そのような静脈を硬膜静脈洞と言います。脳静脈は様々ありますけれども、この動画では非常に太い腫瘍な静脈と脳の表面を管理する表材大の静脈、脳の深部を管理する深部静脈、そして海面静脈洞に関連する静脈とその他に分けて説明していきたいと思います。それでは 3D の画像を使って脳の静脈の解剖について見ていきたいと思います。こちら脳の静脈を集めたもので非常に複雑な解剖をしていますけれども、こちらをまず後ろから見ると、この部分に視上面に沿った静脈がありますけれども、こちらを上視上静脈洞と言います。そしてこの上視上静脈洞からこの部分で方向転換しますけれども、横方向に方向転換するということで、この血管を横静脈洞と言います。さらにこの横静脈洞から S 字状に方向を転換し、こちらを S 状静脈洞と言います。そして最終的にはこの部分で下方向に降りる内径静脈へと移行していくというのが基本的な経路です。そしてこの中で上視状静脈洞と横静脈洞、さらにこの S 状静脈洞についてですが、ここから組織を増やしていき、この部分に脳を覆う硬膜という構造物があります。この硬膜を薄くしてみると、この上視状静脈洞や横静脈洞、S 状静脈洞というのは、このように硬膜の部分を流れていることがわかります。このように硬膜の内部を流れるということで、これらの血管を硬膜静脈洞と言います。そちらも重要な基本事項ですので、合わせて押さえていただけたらと思います。それでは脳の主要な静脈について MR ベノグラフィーで確認していきたいと思います。この MR ベノグラフィーで非常に太く描出されている主要な血管として、上視状静脈洞、横静脈洞、S 状静脈洞、内径静脈がありますけれども、この視上面に沿ってこのように走っている血管を上視状静脈洞と言います。そしてここから方向を転換し、真横に走っているこの血管、こちらを横静脈洞と言います。さらにそこから方向を転換し、 S 字状に降りていくこの血管を S 状静脈洞、そして最終的には下方向に降りていく内径静脈へと移行していきます。脳の静脈のほとんどはこれらの主要な静脈へと戻っていきますけれども、上視状静脈洞、横静脈洞、S 状静脈洞、内径静脈というこの基本的な経路をまず押さえていただけたらと思います。それでは脳の表面を管理する表材大脳静脈を 3D の画像を使って説明していきたいと思います。こちら脳の静脈を上から見たものですけれども、この部分に上視状静脈洞があり、この上視状静脈洞に向けてこのように表面の上側の部分を走っている静脈があると思います。こちらが上大脳静脈となります。今度は、上視上静脈洞から、このように横静脈洞をたどりますが、この横静脈洞に向けて、表面を走っているこのような血管がありますけれども、こちらが下大脳静脈となります。この上側を管理する部分と下側を管理する部分は互いに吻合を作っており、
この CBS 率に沿った部分に吻合するという特徴がありますけれども、この CBS 率に沿った静脈を線中大脳静脈、別名線 CBS 率静脈と言います。そしてこの線中大脳静脈に向けて、上から注ぐ吻合子を上吻合静脈、別名トロラル静脈。こちらの線中大脳静脈に向けて、下から吻合する枝を下吻合静脈、別名ラベ静脈と言います。上吻合静脈と線中大脳静脈、下吻合静脈に関しては、お互いに血流を補い合う相互的な関係を保っています。そして今度はこの CBS 列に沿って走行する線中大脳静脈の走行について見てみると、上からこの血管を観察すると、このように屈曲をしながらこの部分に達していることがわかります。この屈曲している部分を長径頭頂静脈洞と言い、この長径頭頂静脈洞に沿って、この部分の界面静脈洞という部分に合流する特徴があります。こちらは表材大脳静脈を血管造影で見たものですけれども、脳の上の部分の表面を管理する上大脳静脈、脳の下の部分の表面を管理する下大脳静脈、そして上と下をつなぐ吻合として上吻合静脈、別名トロラール静脈と、シリビウス列に沿って走行する線中大脳静脈、別名線シリビウス列静脈、下の部分は下吻合静脈、別名ラベ静脈があります。これら3つは互いに手をつないでおり、お互いに血流を補い合っています。また線中大脳静脈に関しては、この部分の長径頭頂静脈洞というところを経由し、界面静脈洞に流入するという経路をとっています。それでは、深部静脈について 3D で確認していきたいと思います。脳の静脈で正中付近を残しましたけれども、こちらに上視上静脈洞があり、上視上静脈洞から横側に行く横静脈洞があります。上視上静脈洞と横静脈洞が交わるところには、このようにまっすぐ走る血管があり、こちらを直静脈洞と言います。直静脈洞、上視上静脈洞、横静脈洞は、この部分で一つに交わり、この交わる部分を静脈洞交回と言います。静脈洞交回から、直静脈洞がまっすぐ走り、ここからさらに二股に分かれますけれども、上視上静脈洞の下の下視上静脈洞、さらに我蓮静脈に分かれます。この我蓮静脈については、この上側をまっすぐ走る内大脳静脈と、横側をくるっと回る脳底静脈、さらに小脳の上側からの静脈を集める3つの静脈が交わる部分。この部分を我蓮静脈と言います。内大脳静脈について見ていくと、おおよそ側脳室の壁に沿って進んでいき、基底核や視床、側脳室の脈絡層などから静脈を受け取る上位下静脈として内大脳静脈に合流します。脳底静脈に関しては、中脳のあたりをくるっと回り、このように前側に進んでいきますけれども、前大脳動脈に沿った、このような前大脳静脈などの血流を集めていきます。脳底静脈と、内大脳静脈、さらに小脳の上側の静脈が集まり、我蓮静脈を形成するというのは非常に重要な流れですので、ここでしっかりと押さえていただけたらと思います。それでは、深部静脈について、MR ベノグラフィーの画像で確認していきたいと思います。こちら、上視上静脈洞があり、この部分でまっすぐ前に走る静脈がありますが、こちらが直静脈洞です。直静脈洞と上視上静脈洞、そして横側に走るこの横静脈洞に関しては、この部分で合流し、この合流する部分を静脈洞交回と言います。直静脈洞を追っていくと、この部分でまた二股に分かれ、上側の下視上静脈洞と下側の我蓮静脈に分かれます。我蓮静脈は上側の内大脳静脈と下側の脳底静脈、さらに小脳の上部からの静脈を集め、この部分で合流する部分を我蓮静脈と言います。内大脳静脈に関しては、側脳室の壁に沿って、もしくは側脳室の中、さらに基底核や視床からの静脈を集めます。脳底静脈に関しては、深中大脳静脈や前大脳静脈からの血流を集めて、この部分で我蓮静脈として合流するという流れをとっています。続いて横断像で見ていくと、
ここに上肢上静脈洞があり、上肢上静脈洞が下降していくと、この部分で横静脈洞とまっすぐ前に行く直静脈洞に分かれます。この3つが合流する部分を静脈洞交回と言います。直静脈洞をまっすぐ前に寄っていくと、この方は分かりづらいですけれども、下肢上静脈洞、そして、この部分で前側に行く内大脳静脈と、横側にくるっと回る脳底静脈が合流するこの部分をガレン静脈と言います。ガレン静脈から前に行く内大脳静脈に関しては、このように基底核や視床、側脳室の脈絡層からの静脈が合わさる上位下静脈となり、その上位下静脈からの静脈を集めてきます。脳底静脈に関しては、このように中脳をくるっと回り、前大脳動脈や中大脳動脈に沿った新中大脳静脈、そして前大脳静脈として、このようにくるっと回ってからガレン静脈に合流するという流れをとっています。静脈の解剖については自家率強調画像 SWI で見ても分かりやすいです。この部分が静脈洞交回で、まっすぐ前に行く直静脈洞となっていきますけれども、直静脈洞からガレン静脈と下肢上静脈洞に分かれ、この部分の脳底静脈と内側に行く内大脳静脈の構造が明らかです。特に SWI では内大脳静脈がこのように側脳室の壁や脈絡層からの静脈を集めていることや、基底核や視床の静脈を集めていることが明らかです。脳底静脈に関しても、このように大脳脚の断面でくるっと回り、中大脳動脈に沿った新中大脳静脈、前大脳動脈の方に向かう前大脳静脈の流れが明らかだと思います。続いて、海面静脈洞に関連する静脈について見ていきたいと思います。海面静脈洞カバナスサイナスは、トルコ湾の外側にある多数の結合組織繊維束で貫かれ、海面上転する静脈洞のことを言います。こちらの長頸骨のトルコ湾の外側にある、こちらの部分が海面静脈洞となります。前側には目からの静脈、上眼静脈があり、横側には、氷材大脳静脈の時に説明した長頸頭頂静脈洞からの静脈血が注ぎます。またこちらの図にはありませんが、脳底静脈層と呼ばれる静脈とも手をつないでおり、出口としては上下垂体静脈洞に注ぐという経路をとっています。またこの海面静脈洞は前側と後ろ側でそれぞれ手をつないでおり、前側で手をつないでいる部分を前海面間静脈洞、後ろ側で手をつないでいる部分を後海面間静脈洞と言います。また海面静脈洞からの出口にあたる静脈については、上垂体静脈洞と下垂体静脈洞があり、上垂体静脈洞は海面静脈洞と横静脈洞を結ぶ経路となっており、下垂体静脈洞に関しては海面静脈洞と内径静脈洞を結ぶという経路をとっています。それでは海面静脈洞に関連する血管を 3D の画像を使って見ていきたいと思います。こちら脳を上から見たもので、不要な静脈を消していますけれども、この血管が海面静脈洞となります。海面静脈洞には、様々な血管がつながっており、まずこの血管ですね。この血管は、氷材大脳静脈のところで扱った、線中大脳静脈からつながる、長頸頭頂静脈洞となります。長頸頭頂静脈洞が、長頸骨に沿ってこのように走行し、海面静脈洞に流入します。さらに、海面静脈洞に、連結する血管として、こちらに上眼静脈がありますけれども、前側の目から運ばれてくる静脈がこのように海面静脈洞に注ぎます。そして海面静脈洞は、こちらのように手をつないでいますけれども、前側で手をつないでいる部分を前海面間静脈洞、後ろ側で手をつないでいる部分を後海面間静脈洞と言います。さらに海面静脈洞は主要な静脈、に静脈血を注ぎますけれども、この上側の部分で横静脈洞、この横静脈洞に向けて連結する部分を上垂体静脈、そしてこの下側で内径静脈に向けて静脈血を注いでいる部分を下垂体静脈と言います。
それではここまでの話をまとめて脳静脈の血管支配について見ていきたいと思います。こちら脳静脈が貫流する領域を色別にしたものですけれども、まず赤色の部分が上視上静脈動、上大脳静脈、上吻合静脈が貫流する領域となります。そして緑色の部分が線中大脳静脈と長径頭頂静脈動、つまり海面静脈動に注ぐ部分となります。黄色の部分が横静脈動と下大脳静脈、下吻合静脈が貫流するところ、そして紫色の部分は脳の奥側の真ん中の部分になりますけれども、深部静脈となり、つまり直静脈動に注ぐ枝が貫流する領域となります。最後に硬膜静脈動とその他の静脈について見ていきたいと思います。こちらの図を見てみると、頭蓋骨があり、その下に髄膜があるわけですけれども、髄膜は硬膜、蜘蛛膜、軟膜の3層構造になっています。そのうち硬膜に注目してみると、頭蓋骨側にある骨膜層と蜘蛛膜側にある髄膜層の2層構造になっています。その間をこのように静脈が走っていますけれども、このように硬膜の内層、髄膜層と硬膜の外層、骨膜層の間の空間にある静脈のことを硬膜静脈動と言います。硬膜静脈動の代表としては、上視上静脈動、下視上静脈動、横静脈動、 S 上静脈動、海面静脈動、上下垂体静脈動、後頭静脈動などが代表的な硬膜静脈動となります。そしてこの硬膜静脈動を見てみると、外側に静脈を走らせており、頭蓋骨を貫いて外に出ていると思いますけれども、こちらを動質静脈と言います。頭蓋骨を貫いて頭蓋内外の静脈を連絡するものを動質静脈と言い、硬膜静脈動と頭蓋の外部、つまり頭皮や顔面、頸部にある静脈と連絡するという性質がある静脈となります。そして今度は頭蓋骨に着目してみると、頭蓋骨は外板、板関層、内板という構造になっていますけれども、そのうち板関層の部分にもこのように静脈を走らせており、こちらを板関静脈と言います。さらに硬膜静脈動とこのように脳表の静脈はこのようにつながっていますけれども、脳表の静脈がこのように行き、この硬膜の下の硬膜核という部分を通過する部分のことを下胸静脈と言います。こちらの血管が破綻すると硬膜下血腫となるため、下胸静脈は硬膜下血腫の責任血管の一つとなります。それでは今回の動画の内容についてまとめていきたいと思います。今回は脳の静脈について体系的に整理させていただきました。脳の静脈は様々に関連しており、非常に複雑で苦手な方も多いと思いますけれども、主要な静脈と表材大脳静脈、深部静脈、海面静脈動に関連する静脈、その他の静脈に整理して説明させていただきました。それぞれの静脈の名前を個別に覚えるだけではなく、それぞれどのようにつながっているのか、画像上でどのように見えるのかについて確認することが大切だと思います。以上が今回の動画の内容のまとめとなります。動画の作成にあたって参考にした書籍は以下の通りです。今回の動画が皆さんの普段の業務に少しでもお役に立てれば幸いです。それでは今回の動画はここまでにしたいと思います。お疲れ様でした。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。このチャンネルでは放射線技師向けの動画を発信していきます。一流の放射線技師を目指して、ためになる分かりやすい動画を目指していきます。気に入ってくださった方はチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。